た未来の地球を舞台にマスターの新しい冒険が始まりますよ。冒険のサポートは私たちパートナー AI アファシスにお任せください。どんな初心者マスターさんでも私たちが完璧にサポートします。全く問題なし、オールクリーンです。せーの、ゾーダーのオンライン、フェイタルバレットコンプリートエッション。長いです。下噛みました。仕切り直していきましょう。ついに任天堂スイッチでも私たちとの冒険ができるようになりました。ゲームを持ち運べるようになったので、いつでもどこでも刺激的な戦いが楽しめますよ。テレビモードでは迫力ある画面でズキューンバキューンバババババッと敵をやっつけられます。それになんと任天堂スイッチだけの機能もあります。ジャイロ機能を使ってエイムができるようになりました。おお、これで GGO トッププレイヤー級のガンマンになれますね。さらにさらに最大8人でのローカル通信プレイもできるのです。みんなで任天堂スイッチを持ち寄ればいつでもどこでも対戦や協力プレイができるのですね。マスター8人のバトル激アツなのです。冒険を始める前にまずはマスターの見た目をカスタマイズしましょう。いろいろなアバターパーツがあって迷います。こだわりの見せ所なのです。私たちの見た目もカスタマイズできますよ。こんな姿やおあんな姿もクールビューティーです。マスター好みにカスタマイズしてくださいね。無料アップデートの予定もあるようです。今までのアップデートでは高難度の共闘ステージや武器や衣装など様々なアイテムが追加されました。どれもかっこいいです。ふっふっふ、発売以降のアップデートではさらに強力なステージが追加されるそうですよ。うん、強そうなボスエネミーですね。あれ、このアイテムは大丈夫なんですか？レアアイテムでしょうか。フィールドで注目の的ですね。あ、あの可愛らしいドレスは。マスター、任天堂スイッチで早く冒険がしたいです。アファシスがエネミーとしてフィールドに現れるらしいの。あなた誰ですが、私が倒す。たかがゲームさ。オッケー、あたしだって頑張るからね。リアルでもどこでもすぐに行くから。ナーブギアが盗まれたらしい。お母さん、今助けますから。いつかあなたの右腕になってみせるわ。絶対に死んでほしくないの。この物語には冒険がいっぱい詰まっています。マスターと私たちの感動的な出会いから始まるゲーム本編に加えて、全3章のサイドストーリーとさらにアフターストーリー雪原の歌姫も遊べるのです。ボリューム満点、お腹いっぱいですね。さあ、一緒にガンゲールを